ジルチさん300円。そう考えるとドネアってすごいですね。フェザーからバンタムに落として年齢も加味してパフォーマンス。うん。だけどね、ドネアは初めから俺はもうに、バンタム級の選手だったんだと思う。うん。ただやっぱり、でもバンタムで一時期やっぱり最強を極めたわけじゃない？そしたらやっぱり、公的種を求めてスーパーバンタムにしたわけですよ。リゴンドと戦うために。なんでかっていうと、やっぱり、そうしていかないと、世界で名を轟かせるって無理なのよ。より重い階級に勝っていかないと。やっぱりね、世界の人、だって、みんなもそう思ってると思うけど、もう、もし世界チャンピオンが世界1位ならば、本当の世界1位って、ヘビー級の世界1位しかありえないんだよ。そう思うでしょ実際。ねえ、ライト級のさ、どんなにメイウェザーがすごくたってフューリーには勝てないよ。そういう話じゃないじゃん。なので、なんていうのかな、より重い、階級にやっぱりしていくというのが、もう残念だけど、今の世界の、もう、なんか、常識とか基準になってしまってるよね。だって、自分たち、ね、アメリカとかから、欧米の人たちから、評価されるためには自分たちの知ってるヒーローに勝ってくんないと評価してくんないよ。自分たちの体重がいないところでどんなにすごくても、ああ、そうなんですかって思われてそれだけなんだよね。ねえ、トラちゃん。もう、トラが可愛いよ。お、あったあった。ちょっと待って。スーパーチャット。お、